弱いんよこれ。今日は酔いません。今日は潮が早いみたいです。あ40号の森にチタンリグにしてマヤマのオリジナルエビです。重りが抜けたかも。あ、重りが抜けた。やりました。夕日とイカのゲットです。イカ吸ってもらって、吸ってもらって。はい、よ。こっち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 。夕日とイカ。はい、オッケー。iPhone ついていいからね。いくよ。はい。あ、いいよ。ああ、いいですね。何時ぐらいかな。夕日がちょうど沈みかけた。あー、すごいいいよ。夕日をバックにすごいいいですよ。うわー、綺麗。あ、いいね。来ました。黒ですね。はい。あー、いいですね。はい黒。はい。うわ。はい。来ました。吸って思ったんからな。あ、そう。そう、吸って思った。もう消えたよ、多分。ね、いい、まあ、嬉しい。嬉しいです。あ、まずな。ほら、今の時間、いいね、分からない。うん。
です。イカをいただいてみます。これなんかどっちの味だろう。青く澄んだ瞳うまがっ。暖かな日を灯す首から感じた。カラフルな日々を知る。どうして歪んだ世の中で君はまっすぐ、どうして暗闇